こんにちは、包丁職人のパーカーくんです。根元から折れて放置された包丁を預かってきました。今回はこの折れて使えなくなった牛刀をフルリメイクしていきます。中子は溶接でつけることもできますが、また折れるかもしれないので大きく削ってワペティにします。60番のベルトで形を整えていきます。この包丁は薄いので切り取らずに削り取ってしまいます。すでに焼きは入っているので高度が下がらないようにこまめに冷やしながら削っていきます。形が整いました。60番のベルトで厚みを減らしていきます。ペティは小さいですが、両刃の中では作るのが難しいです。小さくて簡単に作れそうですが、幅が狭いので切れ味を生かす側面と厚みを調整するのがハンドメイドだと難しいです。薄いと切れるはずなのに、意外とペティが切れないのは切れる刃作りがしづらいからです。刃先の刃が鋭いのも重要ですが、切り込む時の側面の具合で使用感が大きく変わります。新聞紙で試し切りをするときは刃先だけの問題なんですけどね。60番が終わって包丁の形になりました。次は120番で60番の目を消します。持つ部分が少なくてやりにくいです。240番で120番の目を消します。薄いと焼きが戻りやすいので高度が下がらないようにこまめに冷やしています。400番で240番の目を消します。ここから磨きの作業になります。600番で400番の目を消します。
この後は800番、1000番と続くので、この辺で、ジャンプ !1000 番が終わりました。峰と顎を磨いていきます。包丁の背側の部分が峰です。峰は長時間指を乗せた時に痛くないように慎重に角を丸めながら形が崩れないように磨いていきます。顎も指をかけた時に痛くないように細く切ったベルトで角を取りながら形を崩さず磨いていきます。ここから手で磨いていきます。耐水ペーパーの1000番と2000番を専用の当て木に巻いて磨いていきます。ピンク色の液体は研磨補助剤です。修理も必ず一回鏡面にしています。表面にすることで見えなかったひびや鋼材のムラなどいろいろなことが目で見てわかるようになるので、チェックの意味で必ず一度鏡面にします。表面にしてしまえばその後仕上げをヘアラインなどにするのも綺麗に簡単に入ります。バフで鏡面にしていきます。数種類の研磨剤を使って鏡面にしていきます。当てない部分は余計な傷が入らないようにマスキングテープで保護しています。絵を作っていきます。絵上下にデザートアイアンウッド、主体となる部分に島黒炭、金属を2本使います。材料をカットしていきます。スライス板で材料の平面をざっくり出します。ノコギリで切るとバリが出るので削ってバリを取ります。スライス板で中子の穴を開けます。材料が揃ったので接着しています。固まったので四角に成形します。
角になったので八角に形を整えます。八角になりました。240番で60番の傷を消します。消し終わったら木材の収縮防止剤を塗ります。この収縮防止剤は食品衛生法の基準をクリアしている安全なものです。お椀などの食器類にも使われています。塗り終わったので乾燥中です。乾燥したのでもう一度240番で表面を整えます。400番で磨いていきます。あとは同じ作業なのでバフ終わりまでジャンプ。バフが終わりました。刃付けをしていきます。2000番の砥石から研いでいきます。虹色に見えるのは防水塗料です。砥石は面直し済みです。5000番の砥石でさらに刃を細かくしていきます。まずは面直しをしていきます。
メロンパンみたいな模様を描いて全て消えたら平らになった証拠です。最後に8000番の砥石で刃を仕上げます。刃付けが終わりました。完成しました。折れて錆が出た牛刀をワペティに作り変えました。仕上げは刃全体を鏡面にしました。白い粒みたいのはホコリです。いっぱいついていました。すみません。刃の作りは全体を緩くコンベックスグラインドにしました。包丁の背側と指のかかる部分も鏡面仕上げです。厚みを少し減らして一番厚い部分で 1.2 ミリにしました。ハンドルがなかったので柄も作りました。柄は島黒炭と縦縞のデザートアイアンウッドを使ってしましまの柄を作りたかったんですが、島黒炭が黒すぎて島がありませんでした。こんなに黒くて島のない島黒炭は初めて見ました。試し切りしていきます。刃の側面と厚みを薄くちゃんと作るとレンコンも割れずに切れます。今日はレンコンと人参のきんぴらを作りました。最後まで見てくれてありがとうございました。よければチャンネル登録と高評価お願いします。